死の星をつかむまで。天下をいただきだ。勝てればいいさ、どこでもな。小豆の袋と同じよ。口を縛って追い詰める。我ら魔王軍が根絶やしにしてやる。小生一人にまた随分と臆病なもんだ。我らは魔王の軍勢なるぞ。官兵衛さんを顎で使えるとは思うなよ。数えて小豆がたくさん。突撃！織田軍は未だここにあり！見たくない。そんなこと知らないの。封じられてんのに来ねえな。どうした、疲れが見えたのか。背骨を折られたくなきゃ逃げるこったな。ああ、ダメ、数えきれない。いざ勝負。貴殿と拙者の一騎打ちなり。かかってこいや、このトンチンカ野郎。足負けな。あなたのみんなも一生懸命ね。いつかあんたの城を作りたいね、官兵衛さん。いつのためにお祈りしたの。こんなもんだ。それとしましては倒しすぎだと思います。最ならだ。小生は知性派だぞ。いや、なんだその目は。頭も腕も見かけ以上、とくら。俺を置いてけ、追い走れ。
俺らが有利？なんだか落ち着かねえな。強くなったか。この仕事はさっさと終わらせるに限る。我が軍の策がまるで意味をなさぬなど。怖くてたまらねえのに心が踊る。勘弁だ。ま、物は言いようだな。何よりも奴についてる強運の神が怖え。一のために火の花を飾ってね。羽をもがれ、残ったのは体だけ。魔王は我らのものだ。代わりに数えるか。なんせ手が塞がっててね。みんな喜んで、兄様が褒めてるわ。どうしたの？勘兵衛さんは文武両道、顔もまあ渋いしな。ピュアの海から
位置をそっと引きずり出すのね。あの甘くて優しい暗闇の夢から見せて、あなたの約束はどんな色？ありがとうさね。お前さんと小生よく似ている気がする。やっぱ無理か。貴様、無差衆。こりゃいい。あなた一人ぼっちなの？位置も同じ。来たれ、すごい、夢を見よう。こっちへ来て、位置が抱きしめてあげる。開け目の国、そこの美しいあなた、位置のそばで眠ってね。みんなを知らない、誰もいない。仕負けな。寂しいの？血がそばにいてあげる。ここは？位置は何を？誰もいないの？兄様、濃姫様、蘭丸。仲間さん様、あっ、お気の毒です。この私が病んだ魂を送って差し上げましょう。どうか安らかに。第五天魔王、あなたの血が必要なのです。あの方を呼び行ける最も近い血が。嘘だろ、一体何が。どんなにこの時を待ったことでしょう。名を変え、顔を隠し、身を偽る。見た、あなたに合う方法を考え続け。これで、ついに会える。死にたがりが押し寄せる、なんという世の中か。私が許します。生きるために切り捨てる罪を。怖いのです。大丈夫、私が見取ります。星を落ちろ。こいつを。戦など所詮単なる椿狩り。そう、私から会いに行け、言いだけのこと。
剣族その血を捧ぐためだけに作られし命ならば行かん。世が作り上げし乱世をうつつの眼で垣間見んとす。勝てればいいさ、どこでもな。世のためなり。あの悔
体何が起きるというのだ。答えよ。その意を示すがよし。バカな、味方の魂を食らうだと。たまらんな。傘でもありゃいいんだが。貴様もまた天魔王の種を志すか。
土産ともし賜るがよい。ついてるな、官兵衛さんらしくもね。ものにしては陽気、早い紙面がほころびよ。背骨を折られたくなきゃ逃げるこったな。あれだ、さっき黒猫を見たせいだろうよ。刀が使えてりゃもっと手早く済むんだがね。いつかあんたの城を作りたいね、官兵衛さん。そのまま伊予の元へと至る事態に期待に接し。お任せくだされ。ありがとうございます。欲界の世の将棋まで、いざ参るわ。こんなもんだ。なく焚き上げし、我が伸びの灯し火、裂れもなく沈むもなく。これを投げかざしてなんとする。我寝床に叱る少女の世を欲すなり、峠貴様がその先駆けとならん。竹自在の名において合祭を揺るがさま。小生にも怖いものはある。あの世だよ。誰ぞ
余に語りかけたか。開けるか。拝礼に訪れたか。よい、地獄よい。この肉も残りはなく。打ち負けな。として命ぞ、真に欲するところをさらけよ。義か諸か、主か断りか、あるいは国か。よみがえり、魂を食らったのはこのためと。重きまぶたを開いただけの利益はある。とな、手に出す熱の勝利。我は天魔王、他なる名はいらぬ。世の一水がため抗い煽れ、灯しを対価と変ずため。やっぱ無理か。のどけるなものよ、世はこれにあり。影が塞ぎり、夜を阻む。生きられぬ谷蔵厳しき勝負と世は滅する。すでに滅するがいい。果たして闇よりホトトギスが生まれいずらん。繋げてみせよ、この根性と欲界を。魔王ヨシイよ、それを己と吟じる。これをして遠めすか。笑わせる。下船は貴様の命がいまだつながりあることぞ。肉と弓との断りか。よかろう。雑に降りなきと、いまだ悟らぬか。漬物の胃を我が息吹に立て。六種六回陸道にて物の心根を試さぬ。必須地獄道の何とも歩みやすきか。ガキ道の禁すること優越なり。ミス
一念たることよ。人よ、時に我がマナをささやけ。優雅のごとく舞い戻るぞ。ま、小生が本気を出せばこんなもんだ。この調子で天下を。まずい、逃げろ。なぜじゃ、なぜこうなるんだ。いた。夢じゃない。小生はついにやり遂げたぞ。